にちは。が山下さんのインタビューを、ついにこれ撮っちゃいます。はい、最近はですね、あんまり独立でもね、独立といっても何ですかね、やっぱり自分のこととかするかったんですけど、今回ちょっとマジで考えようと思うのは、最近のね、やっぱりそういう何ですか、困った世界情勢、これマジで考えた方がいいのは、マスコミが言ってることと実際そんなことをね、いろいろ考えたときに僕は批判を受けるかもしれませんが、まあ本音言っちゃおうかなと思いました。というのもですね、物の見方、例えば尖閣でも何でもそうですけど、相手側から見たらどうだろう、私はもちろん日本人ですから、日本人ってのは当たり前ですけど、そこら辺をちょっと真剣に考えてみようかなということで、このコーナーにしてみました。クリミア問題も、いろいろやっても北朝鮮の問題もやりましょう。そんなわけでね、今日は一人で語ります、裏困ったときの神田にね、本当世界のいろんな情勢困った話がありますので、よろしくお願いします。主力はクリミアです。そんなわけで行ってみたいと思います。裏だから、はい、困った時の神田の一人番組、どうぞよろしく。はい、というわけでしてね、まずちょっとクリミアの話からしましょう。これどういうことかっていうと、元からソ連が崩壊した時に、崩壊の理由はいろいろありますけど、民族の違い、宗教の違いいろいろあって、ソビエト連邦っていうのはね、もともとロシア系国民、白系もすべていろんなことを含めた上で、その民族活動とか運動とかいうので、これはまとめて一つの国にするよりも分断した方がいいだろうということで、巨大ロシア帝国っていうのが、そのまま残った後は分かれたわけですよ。もうカザフスタンとか何年とかね、要するに宗教的な違いがいろいろできたと。このね、宗教的違いってのはいろいろ今後も問題が起きるもんなんですよね。結局はイスラムっていう特別なものですよね。今3分の1って言われてますけど、全世界のね、これがやっぱり世界を、そのなんだろう、やっぱり世界をコントロールしてる層っていうんですか、キリスト教だとかそういうところから比べて非常に面倒くさいと。まあそれはいいです。ただそんなことからいっぱい分裂しまして、ソ連はたくさんの国になりました。その中でウクライナという国ができまして、このウクライナってね、ちょっと珍しい国なんですよね。旧ソ連の社会主義的なものに反した形で独立した形で、非常にヨーロッパとの連携を最近取ってるんですよ。ね、経済でも何でも。で、ここの石油パイプを中心に、簡単に言うとヨーロッパに資源を出してたと。ただ、ここにはロシア系住民がいまして、たくさんいっぱいいてね。で、もともと選挙で前の大統領っていうのが、汚職だなんだっていう、汚職をしたかどうかなんてのがね、関係なくて、汚職したことにしちゃえばいいわけでしょ。失脚させるためには。ね。そんな形でずっとやりまして、大変なことになってしまったわけですよ。簡単に言うとね。で、ロシアの方に逃げたと。そして、その大統領は仕返しじゃないけど、報復でクリミアの方のロシア国民を全部放棄して、クリミアだけ独立させちゃうと。で、ロシアに編入させちゃうと。まあそこでね、ヨーロッパは困ったわけですよね。もともとからロシアからこういうものを引っ張らそうとしてやったのは失敗しちゃったわけですよね。それで、経済制裁をしようとしたら逆に経済制裁されちゃう。ロシアの国土におけるものの方が大きいから、いざといって石油天然ガス全部ストップさせたらヨーロッパ困っちゃうんですよ。3分の1ぐらいロシアですからね、ウクライナとか。さあそんなことになりました。で、軍で制圧した。それで経済制裁をみんなでしてロシアをなんとか諌めようとしたんだけど、当然日本は同調するわけありませんよ。ロシアとうまくやってんだから。でね、アメリカはオバマだからもう弱腰でしょ。さあそんなわけでロシアが独り勝ちになってるのが今の現状なんです。だからもともとから言うと、これ実を言うとロシアの方の見解言ってる方が正しいっていうのがね、現実的な問題なんですよね。要するに物事の道理があればロシアが正しいんだけど、でも実際今我々の NATO だとかその G7 と、ロシアを G8 から外すとか言ってるけど、その国たちとしては都合が悪いんですよ。ここなんですよ。だから我々は悪人であっても都合が悪くて、ロシアは善人であっても悪者されちゃうってこと。ところがロシアの方が強かったから、この勝負は決まっちゃいましたね。さあ、それをアジアの情勢にちょっと考えてみましょう。ね。例えば、中国と台湾の問題ですよね。で、中国がでかいです。で、台湾が小さい。で、台湾も中国もいろいろ問題を抱えてますが、今民主党政権だと中国寄りなんです。だからこれ共和党になると話が変わってくるんですよね。だから共和党になった時に台湾は吹き返してくるようなもんだと思ってください。これ全部アメリカとか欧米の国のその主導権で行われていることであって、実際には、アジアは別なんだ。ASEAN とかそういうところってのは、その文明っていうかな、だから経済が遅れた国で、その中で統一して日本がっていうふうな考え方もあったんですけど、基本的にはアメリカに頼らざるを得ない。なんならば中国が台頭してきているからですね。はい、中国台湾問題あります。さあ、それで今度は日本に向けましょう。はい。実は日本は、韓国からものすごく攻撃されています。言われもないということでね。それは、慰安婦問題ですね。これは、慰安婦は絶対それはうちのね、あの方では関係なしあれだってことを証言してますよ。ね。で、今までちゃんとに賠償もしたしと言ってる。ところが我々今度同じように北朝鮮に対しては、拉致被害者法で言ってるでしょ。ね、北朝鮮としてもうちの方では全部それも終わってんだよと。協力してますよ。だから、実を言うと、
まあ、政治が言うのか、国が言うのか、民間言うのか分からないけど、それがある以上、その障壁っていうのは、お互いの中で、いろんな協定を結ばないためのわざとね、そのための、一つの歯止めなんですよ。だから、別に日本からすれば、韓国なんてどうでも本当はいいんですよね。わかりやすければね。だって、経済だって関係ないし、サムスンいなくなら本当はいいわけだし、まあ、いわゆる NTT ドコモの上層部が韓国人に占領されてるから、アンドロイド使ってるわけでしょ。ところが今の若い人たちはわかってるから、あんなもん、排除しようって言って、不買運動しちゃえばいいわけだし、うん。結局、そうしたとしますよね。そうしたら韓国が今度日本人の企業不買運動したとしたとき、どっちがダメージ受けるかっていうのは、桁違いに韓国なんです。日本の企業に対していろいろやっちゃうと、一番の問題点っていうのは、韓国のサムスンの製品作らなくなるのね、まずね。うん。それだけじゃなくていっぱいあるんですが、結局、韓国というのは、こんなことがね、解決しないことわかってても、難癖をつけておいたがとこだから、難癖つけて。北朝鮮にも日本もそうですよね。ね、拉致被害者なんてもういるわけないじゃないですか、もう。生きてるかどうかもわかんない。それに対して同体の交代ってってもう残ってないんですよ。でも、文句を言い続ける方が得だから、うん、っていうことです。これがね、おそらく今のね、世界の均衡バランスを取ってることで、そこに焦点をやってれば他のことはうまく隠せるんですよ。他にいろんなことやってます。ね、例えば、貿易のことにしたっても何でもそうだけど、安倍総理が一番ね、やってることすごいのは、例えば、原子力発電の輸出。ね、日本が滞ってる間に韓国が全部輸出やってたんですよ。ね。それを日本の原子力の方が全然安全なこと分かってるわけだし、いいこと分かってるから、世界は韓国から日本に乗り換えたんです。だから韓国は打撃受けた。経済も何も。ね。だから結論的にはもうその原子炉なんてのは、プルサラマル発電の燃料を同時に売っちまえば、日本の国内からどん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 核廃棄物質なくなるっていう方法もあるんで、安倍さんの考え方はすごいけど、それを認めるわけにいかないのが、日本の他のマスコミと他の政党だよね。はい。だ尖閣問題も考えてみてください。ね。あれ、例えばさ、竹島問題もね。竹島の領有権向けて、あれは古来の領土だって言ってさ、例えば、やるとするじゃないですか。我々がね。例えば、じゃあ国連に提訴してさ、国際裁判所に。ね。うん。で、中国の、実効支配してる韓国に乗るわけないでしょ。じゃあ尖閣諸島があって、尖閣諸島中国がさ、国際裁判所に訴えるって言うんですよ。でも乗るわけないでしょ。日本は。実効支配してるんだから。だから、実効支配しているということが、それがゴールなんですよね、もう。だから、尖閣も竹島もそうもないで、竹島はもう取られちゃったんです、今。取り返すということは、よほどのリスクといろんなものがない限りできないんですよね。ただ、言い張るだけ。中国もそうでしょうね。同じように。だから、結論はその国交が今後どうなるかってことで、今更中国と、韓国と表面上の国交断絶はできないけど、実際は断絶としても構わないような動きに持ったくないじゃないの。そのためには経済が複雑に絡みすぎてるから、どうするか。安倍さんは、あと2年待ちます。ね。オバマさんがお腹がこんなれば、そして、クリントンじゃ厳しいんだけどね、共和党が勝ってくれるようなことを考えればいいです。だから中間選挙で、今度ある11月の中間選挙で、オバマが、負けて、民主党が負けた時にチャンスなんですよね。もちろん、今の日本っていうのは安定政権になってますから、一番政治で大事なのは安定政権なんですよ。よく独裁政権というか、それが正しいんですよね。それでいい方に行くか悪い方に行くかっていうのは、それは民間のもので、やっぱり選挙制度が変わらない限りは、これでいいわけだ。ね。自民党の対象は素晴らしかったわけで、これからもう経済もどんどん良くなってことは今の省庁の事実であって。うん。で、よく軍国主義とか言ってるけど、多少は軍国主義でないと困ります。ね。ルクセンブルクじゃないけど、簡単に占領して、ドイツに蹂躙されちゃう国じゃしょうがないし、やっぱりスイスのように強く、平和を中立して戦える国を作るべきなのが今の日本じゃないかっていうのが、私の考え方ですね。クリミア問題もそうです。弱いからウクライナは占領されちゃうんですよ。簡単に言えばね。もうウクライナと、要するにロシアの関係見たら中国とか日本とかもうそんなのもう同じですよね。もうそういうことも含めて皆さんには考えてもらいたいなと思って今日、一人で話しました。うん。今後もね、いろんなこんな情勢をニュースで見るときに、ニュースは、テレビニュース全くダメだと思っていいですよ。どこが間違ってるかを見るために。で、ネットでいろいろ調べましょう。ネットの方がよく出てますね。いろんな優秀なネットサイトがあって、そういうところで真実を語って説明してくれるところがありますからね。そこに、まあ、僕はリンクを貼ることは今回しませんけど、これは裏ですから、皆さんで自力で探してみてください。どれほどいい加減な、日本のマスコミ。で、最後に一つ言っておくと、気になるのは最近の産経新聞系ですね。産経新聞がやたら日本びいきになってます。もともとあれは、産経新聞、富士産経グループって 20% の、韓国資本ですから、韓国新聞です。韓国テレビですよ。それなのにこうなったのはどういうことかということを、よく認識した上で今後行ってみたいと思います。気をつけてください。騙されちゃいけません。韓国の
新聞、韓国のテレビもいっぱい入ってます。NTT ドコモもまるっきり韓国独されましたね。はい、もうアンドロイドはおしまい、サムスンなんとかしろよってことでお別れです。さようなら、どうもまた来週、どうも。この番組はあなたの街のエンターテインメント、ウィザードインがお送りしました。